皆さんこんにちは。当チャンネルを管理しておりますガイデズンと申します。前回 BMW EX さんのレビューを行いました。今回のレビューは実際に EX さんで撮影をしてみます。でどこを撮影したかというと、海とかそういうとこなんですけども、レンズがどのぐらい寄れるのかなとか、ボケ具合がどのぐらいなのかなとか、原因ですね。原因がどこら辺までアップしても現実的な線をいけるのかというところを中心に、レビューをしていきたいと思います。どうぞよろしくお願いします。焦点距離は 5.8mm から 81.2mm、 35mm 換算で 31.4mm から 439mm です。十分寄ることができます。続いてボケ具合を見ていきたいと思います。アイリスオープンの 1.9 だと望遠によったら背景溶けるぐらいしっかりボケています。 F5.6 でもしっかりボケて F8.0 でもボケます。背景そんな雑味のないいいボケ方じゃないかなと個人的には思います。フォーカスブリージングを見てみます。さすがに望遠域ではブリージングが思いっきり出る感じですけども、中望遠とかだとそんなに目立たないかなと。広角ではもう全然わかんないぐらいですね。続きまして夜景におけるボケ具合を見てみます。アイリスはオープンで撮ってみました。そんなにゴミっぽくないというか、わりかし綺麗にボケているんじゃないかと思います。中望遠域でも綺麗にボケていますね。続いてアイリス 5.6 でボケ具合を見てみます。形が六角形をしているので6枚羽ではないかと思います。念のため色周差も見てみます。順光の場合はそんなに目立った感じはしません。逆光の場合です。ちょっと色周差が出ているような気もしますけども、キットレンズにしては十分頑張って色周差抑え込めているのではないかと思います。このぐらいだったら望遠で色周差出るのは仕方がないかなと思います。続いてゲインについて見ていきます。マイナス3デシベル、ゲイン0、ゲインプラス3、ゲインプラス6、ちょっとノイズっぽくなってきたのが見えます。ゲイン9、ここら辺りまでが現実的に使えるゲインではないかと思います。ゲイン12です。なかなかザラザラしてますね。そしてゲイン18、さすがにこれザラザラした感じが目立ってきます。実用的なゲインはプラス9ぐらいまで、周りが暗い場合には仕方なくプラス12とか、もうほんとやむにやまれずプラス18を使うという形になるのではないかと思います。最後に手ブレ補正を見ていきます。手持ち撮影はあまり得意ではないので、手ブレ補正オフではもうガタガタになって結構見づらいです。続いて手ブレ補正をオンにしてみます。レンズ内手ブレ補正なので電子方式ほどは効きませんが、なんとか使えるかなというところですね。最近のカメラの手ブレ補正の方が圧倒的に効きは強いです。皆さんいかがだったでしょうか。実際の映像をですね、結構ストイックにチェックをいたしましたが、参考になる方は参考になったのではないかと思います。さて次回ちょっと面白いですよ。よいしょ。こちら EX さんがありますけども、はい。
こちらソニーの、業務用のビデオカメラ DSR370 です。こちらこのレンズをこちら EX3 につけてみようということをやってみたいと思います。実際ソニーの、2分の1のセンサーなのでつくんじゃないかなとは思いますけども、実際つくのかで、この辺のですねレンズのボタンが効くのかで、最も興味があるのがこれSD のレンズなんですけども、こちら HD ですね。 SD のレンズを HD のカメラにつけて解像感とかどうなるのか、実際使い物になるのかというところを検証していきたいと思います。是非お楽しみになさってください。それではこの動画を見ていいなと思った方はいいねを、そして是非チャンネル登録をよろしくお願いします。